皆さん、おはようございます。ようこそマラナサグレイスフェロシップにいらっしゃいました。今日も、主の憐れみによって、こうしてみんなで行動礼拝を捧げることができることがどんなに幸いなことか覚えていきたいと思います。長野県内ではコロナウイルスの感染、というのはそれほど、ひどくはないというふうに、言えるかと思います。東京なんかと比べたら、比較にならないほどの、レベルかと思いますけれども、ただ、感染してしまった人においてはですね、本当に、恐怖だとか、不安だとか、また、その家族、そして、濃厚接触者となった方々、生きて心地がしないような思いもしたり、またいろいろ、人から、悪く見えられたりとかですね、また自分自身も、責任を感じてしまったりして、非常に重苦しい、悩ましい気分に、駆られているという人たちもきっと大勢いると思います。また悲しいことに感染して亡くなってしまった方々も少ない数ではありますけれども、長野県内にも報告されていることも皆さんは報道等で知っておられると思います。ぜひ私たちもまた主によって守っていただかなければ、不安や恐れの中で今日も過ごさなければならないということ、とてもここには来ることもできずに家の中で怯えてるしかない、そういう弱さを持つものだということ忘れてはならないと思います。一人でも多くの人たちがまたイエス・キリストに出会って、コロナウイルスの恐怖から解放されるだけではなくて、死という恐怖からまた言い知れぬいろいろな不安からまた罪悪感から解放されるように、今日も私たちは解放されたものとして、そして自由にされたものとして感謝を持って礼拝を捧げ、そしてまたここから出て行って、そうした縛られている人たちに解放と自由を告げる福音の伝達者として召されているんだということを自覚していきたいと思います。今からまた動画を1本見ていただきますけれども、内容は先ほど見ていただいた名言スライドショーにも関わるものでもあります。ビリー・グラハムの短い動画ですけれども、そこでは聖書は何と言っているのかということを、お決まりの言い回しなんですがビリー・グラハムが語ります。でその中で特に私たちの今生きている生かされている時間というものについて考えさせられる内容となっております。私たちにはそれぞれ与えられている時間がありますが、その時間を無駄にしていないかどうか、有効に使っているかどうか、何のために与えられているその時間、1時間1分1秒、それらをですね、神様からいただいているものとして、私たちはしっかりと活用しているかどうかということも問われる、チャレンジングなメッセージとなっております。この時間も与えられている時間だということを覚えていただいて、今からしばし、動画を見て考えていただきたいと思います。Every time the clock ticks, it seems to say now. Fools say that time is long. Every morning we have 86,400 seconds to spend and to invest. And each day the bank named time opens a new account for you and for me. It allows no balances and no overdrafts. If you fail to use the day's deposits, the loss is yours. Time is short.It's even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. If someone had told me when I was 20 years old that life was very short and would pass just like that,
I wouldn't have believed it. And if I tell you that, you don't believe it either. I cannot get young people to understand how brief life is, how quickly it passes. It seems like yesterday I was in school. Every one of us here has been given the same amount of time in a day. 1,440 minutes a day, 168 hours per week. 70 years God allows us. And it's interesting to me, with all of our medical science, we've never passed that magic mark. The average age of an American is still 70. What a thing it is when you think that you have just one short life to spend, and it'll soon be over. I'd write down my priorities in life, and I'd get committed to certain priorities. Now is the accepted time, the things we ought to do, the classes we ought to take, the books we ought to read. Do it now. The family that needs you, spend more time now. Write that letter home now that you've been meaning to write. Money you ought to give, give now. Time for study, do it now. People you ought to witness to, do it now. Every time the clock ticks, it seems to say now. Today, if you will hear his voice. There may not be a tomorrow for you and for me, because there's a warning to time. Time is running out for all of us. Time is too short for indecision and vacillation. Do not halt between two opinions. Fools say that time is long. Every morning we have 86,400 seconds to spend and to invest. And each day the bank named time opens a new account for you and for me. It allows no balances and no overdrafts. If you fail to use the day's deposits, the loss is yours. The Bible says, redeem the time, because the days are evil. And the days in which we're living are very evil. Jesus said, as long as it is day, we must do the work of him that sent us. The night is coming when no man can work. The night is going to come in your life. Yet there was a serenity about the work of the Lord Jesus. It's the quality of life, not the length. Will your work be finished? Is there a quality to it? Is there a dedication to it? And help us to realize the brevity and the urgency of time. And may we invest what little time we have in the kingdom of God. 今見ていただいた通り、私たちには神様から与えられている時間があります。その時間、あとどのくらいか、誰にも分かりません。もし、私たちがコロナウイルスに感染して陽性となった場合、もう愛する人たちとは会うことができなくなります。もちろん回復して、完全に陰性ということになれば、一定期間、隔離された上で再びまた愛する者たちと再会することはできます。でもそのまま重症化して死んでしまうことになれば、私たちは家族と愛する人たちと会えずに、一人孤独に世を去ることになります。もちろんコロナウイルスだけではなく、今日帰り道に交通事故かなんかで一瞬にして命が絶えてしまう、急病で一瞬にして命が絶えてしまう、そういうことも、普段から皆さんも頭で分かっていても、それほど意識はないかと思います。でも改めて、今日というこの日が、かけがえのない日であるということを覚えていただいて、後悔しないように、今日が最後であってもいいように、今与えられているこの礼拝の時間、これは永遠に続くものとして、他のどのような活動よりも価値のあるものだということを覚えていただきたいと思います。天国においても
永遠に私たちは神を礼拝するものでありますが、地上において私たちがたくさんの時間をかけているもの、それを果たして天国で続けられるものかどうか考えていただきたいと思います。もちろん教会にさえ来ていれば他は何もしなくていいという意味ではありません。そうではなくて、常に礼拝する心を持って、どのような活動においても、例えば家で掃除をするときや片付けをするとき、料理を作るとき、また会社に行って仕事をするとき、人と出会うとき、話すとき、何かを一緒にするとき、そのときに神様を覚えて意識して、学校において勉強するときも、もちろん遊ぶときも、どのような活動においても礼拝する心を持ってそれらに携わるならば、それらは永遠に価値のあるものとなるということです。何気ない時間も礼拝を意識して、用いるならば、使うならば、それはかけがえのないものとなって、永遠に価値のあるものとして永遠に残ります。でもそうでなければ、それらは何の意味もない、何の価値もない、虚しいものとして終わってしまうものだということ、ましてや自分の命が虚しい、価値のないものとして終わってしまうなんてことは決してあってはならないことであります。そのことを覚えていただいて、今日これからかけがえのない時間を神様と、そして神様の家族とともに、ここでしっかりとお持ちいただきたいと思います。では主に向かって心から礼拝の賛美を捧げていきたいと思います。お祈りします。天の父なる神様、今からあなたによって与えられたこのかけがえのない時間を、永遠に価値のある時間としてあなたにお捧げしたいと心から願っております。あなたを礼拝する以外の動機が私たちのうちにあるならば、何か他の目的があるならば、どうかそれらをあなたがお示しくださり、そしてあなたがそれらを私たちから取り去ってくださって、ただ純粋にあなたを礼拝することのみに一点集中できますように、そしてここから出ていったそのところでも、教会の中だけでなく教会の外、月曜からの生活においても、どうかどんな時でもあなたを礼拝することを意識して、一つの活動に、どんなに小さなことにも礼拝する心を持って臨むことができますように助けてください。単にお金を稼ぐためでも、単に家族を養うためでも、自分のためでもなければ他の誰でもためでもない、それらすべてはあなたの栄光を表すために、あなたの素晴らしさが表されるために、そしてあなたを知るためにあるということを教えてくださいますように、そしてあなたを知らない者たちがあなたを知って、私たちと同じようにあなたを礼拝する者に変えられていきますように、私たちを用いてください。イエス・キリストの名前によってお祈りいたします。アーメン。お体の不自由でない方はご起立ください。
着席ください。
差し出される。杯は苦くても恐れず感謝を込めて、愛する手から受けよう。良き力の灯火、我らの闇の中に望みを主の手に委ね、来たるべき朝を待とう。良き力曲は今週から新しく歌う曲です。ベストフレンドジーザスという曲です。Thank you.
ついていた夜の光、いつでもそばにおられるあなたは、手を向けた私を見捨てずに変わらず愛してくれた主よ、今触れてください、優しの心の中に、辛い時、苦しい時、励まし慰めてくだ、私の心の中に、辛い時、苦しい時、励まし慰めてくださるお方、この神も恐れはない、今私は耐えられた、ではアナウンスメントいたします。まず、今日は、林美昇さんの81歳の、お誕生日なんですが、まあ、ここにはいらっしゃらない方なんですね。ただ私たちの、メンバーのお一人で、上田の竹島村、旧竹島村のところに、妹さんと、一緒に、八重子さんと言いますけれども、一緒に、2人ともメンバーとしてお暮らしになっています。ただこちらには通ってくることができない、状態になるということは、もう多くの方はもうご存知かと思います。ちょうど昨年の今頃、台風19号の豪雨災害で、地域の生活道路が、橋が流されてしまったことで寸断されてしまいまして、物資の供給が途絶えてしまうような、そういう状況の時に、MJF の有志の皆さんで、食料や生活必需品を、届けていただいて、まあ、途中はリアカーで運んでいただいたりしてですね、お二人のところに届けてくださいました。まあ、二人とも、だんだん年を重ねて、またいろいろ病や体の障害もあるので、ますます、弱まってくるかと思うんですけれども、ただ毎週毎週、私たちと同じようにして、
礼拝の恵みに預かっているということも覚えていただいて、離れていても見たこともない方もいらっしゃると思うんですけれども、そういう方もメンバーの中にいるということを覚えていただいて、ぜひこの日林美昇さんのために祝福の祈りを皆さん捧げていただきたいと思います。で、あとはですね、アナウンスメントとして週報にもまたスクリーンの方にも出ていないものをですね、今からいくつかお話しさせていただきたいと思います。先週ジョニーさんとベッキーさんお二人で礼拝に参加してくださいましたけれども、お二人の方からベッキーさんのお父さんのクラレンスさん、クラレンス・スワンソンさんの昭典の記念ということで、まあ皆さんも知ってらっしゃる方は本当に寂しく思っていらっしゃると思いますし、また天国で会えるという希望もお持ちかと思うんですが、そのクラレンスさんをまた偲んでいただいて覚えていただくためにですね、記念品というものをですね、しおりという形で教会の方に持ってきてくださいました。で、お手紙も添えてくださっているので、そちらも今ここで拝読させていただきたいと思います。愛する MJF の皆さん、先日はスワンソンおじいちゃんを見送りに見て、来てくださりありがとうございました。まあ、私もユキコも行きましたけれども、何人かの、方々で、ちょうど火葬の前に、前日にですね、お宅の方に伺うことができました。で、本当は葬儀を申したかったのですが、小さな教会で、大勢の人が集まるのも難しいと思い諦めましたが、遺体を家に持ってきたことによって一日の間一番親しい人たちが少しずつ来ることができて、結局は恵まれた最後を迎えることができました。これも神様の計画だったと感じました。スワンソン夫妻は1952年に日本に来られ、クラレンスおじいさんは68年近く日本で過ごしました。エレノアおばあちゃんの方は11年前に天に召されましたが、おじいちゃんはいつも寂しい気持ちを持っていたようです。それでイエス様にすがり、必ずと言っていいくらい毎日イエス様の約束、この聖句を引用していました。私は決してあなたを離れず、またあなたを捨てない、ヘブル13章5節。そこで好きだったこの聖句をしおりにしました。またドライフラワーはおじいちゃんが好きで庭に植えたアジサイです。皆さんの寂しい時の慰めの言葉となれば幸いです。また見送りに来た当日は心を込めたものを持ってきてくださり本当に感謝でした。ご馳走になりました。ありがとうございます。 May God bless you and all at MGF ということで、このしおりなんですね、表に先ほどのヘブル13章5節の聖句書いてまして、で裏には英語もあります。小さい字ですけれども、そして、まあ、クラレンスさんとエレノワさんご夫妻、日本でのミニストリー1952年2020年という、英語の言葉が裏に、明記されています。で、まあ、しおりのところにはこの、ドライフラワーの、アジサイも、入っていますので、これを、たくさん、持ってきていただいたので、ぜひあのスワンソンさんの方、スワンソンさんをもうご存知の方、この記念品を、受け取っていただいて、今日はまた、帰りに、忘れないでいただきたいと思います。私のところに今預かってますので、また終わったら、お配りしたいと思います。そして、あと森ゆりさんのですね、被災地コンサート10月31日ということで先週もご案内しましたけれども、申し込みにおいてはですね、これはコロナウイルスの感染防止対策ということで、会場が非常に限られていまして、まあ、参加人数というのも制限があるということは先週お話した通りです。で、今日が締め切りの日になっておりまして、また礼拝の後に私の方で連絡をしてですね、誰が行くのかということ、名前と人数も正確に把握しないといけないということもありまして、で、場合によってはですね、これは被災地のコンサートなので、まあ、
被災された方を、まあ、優先して、実際に、慰めを持って、伝道もするというコンサートなので、まあ、優先される人たちがあればですね、まあ、場合によっては申し込みをしてもですね、参加ができないということもあり得るというものなので、まあ、ぜひ、また今日が締め切りなので、申し込みだけはしていただきまして、でまたお返事は主催者の方から、いただいて皆さんに、返答したいと思います。ノンクリスチャンの方とか被災された方々、この教会では敦子さんお一人いらっしゃいますけれども、敦子さんはぜひ来てくださいというふうに、個人的に、連絡がありましたけれども、またぜひ他にも被災された方ご存知であればですね、まあ、コンサート今日がちょっと締め切りなので、もし、参加ができそうであればですね、ぜひそういった方々もお誘いいただきたいと思います。で、あとはですね、敦子さんのことなんで、敦子さんがまたですね、今年も、カレンダーの受付をしてくださるということで、もうおなじみのちぎり絵カレンダーですね、ご友人の金子さんが、作っておられるもので、一部500円という、税込みの価格で特別に、この教会に提供してくださって、もう、数年となりますけれども、今年もそういう、形でですね、敦子さんが窓口となってくださるので、また敦子さんの方に、問い合わせをしてもらいまして、サンプルも、手元に、もうあるということなので、またそちらも、見たい方は見ていただいて、そしてまた伝道の目的のためにも、活用されるものなので、自分の家に、一部というだけじゃなくてですね、御言葉も入ってますので、まあ、そういった伝道にも活用していただけるようなカレンダーとして、皆さんも、ぜひご利用いただきたいと思います。そして、もう一点はですね、映画のご案内なんですが、入り口のところに壁にポスターも貼り出して、ありましたので、もうお気づきかと思うんですけれども、I can only imagine というタイトルの、これはいわゆるキリスト教映画となっていますけれども、まあ、一般の、映画館で、上映されるものとして、この秋ですね、11月から、全国各地で、上映されるものと、今からですね、予告編などまた、まあ、クリスチャンの、映画として、まあ、どういう内容なのか、そしてまたこれが、クリスチャンじゃない方にも伝道目的に、活用できる映画であるということもですね、その動画の中にまとめてありますので、少し、まあ、長いものとなります。連続で、動画を見ていただくんですけれども、そちらをまた見ていただいた後に、私の方で、この I can only imagine の鑑賞券もですね、クリスチャン特別価格のものとして、チケットも預かっていますけれども、そちらもまた紹介させていただきたいなと思っております。では今からちょっとしばらくですけれどもね、動画を見ていただいて、でその後また、チケットのお話もさせていただきたいと思います。It's an amazing song. How'd you do this? You know, I've never told anybody my story.She's gone. She don't want me no more. And she don't want you neither. And I've always loved music. She gave me hope, because I needed it. That I can do this. No, you can't. And you're going to blink your eyes, and you're going to realize that life has gotten you nowhere because you chased some stupid dream. And write about it. Let that pain become your inspiration. I can only imagine.My dad was lost, and
saw God transform him. Art. You didn't write this song in 10 minutes. It took a lifetime. How'd you do this? In this week on the countdown, in the number one slot. This song already means so much to so many people. This is the number one most requested song on the station. The song inspires such hope, and that's what we're trying to capture. Great spiritual message with great spiritual impact. The idea of grace, we can talk about it, but to see it in the film is really beautiful. I don't leave many movies feeling the way that I feel right now. I love a really good story, but I go to the movies to feel things. And they're telling a great story. There's something special about this project. I can only imagine it is the best-selling Christian song of all time. But no one knows the story behind the song. The most exciting thing I'm looking forward to is those that never heard of the story. We were just amazed that it hadn't been told and that we were the ones that got to tell it. This song that really touched the world, it was written by this kid from Texas named Bart Miller. I'm gonna teach you something, Bart. Dreams don't pay the bills. Nothing good comes from it. All it does is keep you from all this. From knowing what's real. The only thing that sets me apart from you or anybody else is what I've lived. And it's the hope that all that I had to go through isn't done in vain. We began to hear more about Bart's story, just a very interesting, complex father-son story. Bart wanted to be a football player because his dad was a football player. Freak accident, junior year high school, broke both his ankles, and he had to take an elective. And it's his music teacher, played by Priscilla Shire, that first realizes that this kid has a gift, like a real gift. When I read this script, I was so excited. I had chills on my arms, literally, because you're so excited about seeing how this story is going to play out. Miss Fincher, you can't do this to me. Okay, you don't understand. Millards play football. Millards do not sing. Mm-hmm. Oh, what a beautiful morning. More and more, Bart realizes that he loves music, but it creates tension with his dad, because his dad doesn't understand it, dad doesn't believe in it, and this guy with his huge personality and his huge sense of humor, you know, had a tough life at home. Mercy me, that can't be his real voice. Until when Bart was in high school, his dad found out he had terminal cancer. How long you saying I got? His kind of dying wish was to reconcile with his son. I want to make things right with you and me. It's very uplifting about how one can really have a complete change in one's heart and how much you can move the earth with that. That doesn't happen very often. It's all about the redemption quality of the whole thing. It's the fact that if the gospel could change that dude, it can change anybody. So much so that it, to this day, that's all my life is about. It's because of what happened to my father. Finally, he sat down and one day he wrote a song for his father. And then that song went on to be what we all know it as. People love this song. People feel this rush of hope when they hear this song. And that's what we want this movie to be, to give people hope. It's interesting, it's compelling, it's real, you know. It's not just about I can only imagine, it's about Bart's spiritual journey. Obviously, Bart wrote the song for his dad, but without going through the journey that he went through with Shannon, now his wife, I don't think you have the song. It's a boy loving his father, a boy loving Christ with his whole heart. That's such a powerful theme in this movie because you literally watch his heart transform. I've honestly felt this is the greatest Christian film I've ever seen. This is a powerful story that is going to impact lives all over the world. My dad was a monster, and I saw God transform him from a man that I hated into the man I wanted to become. I wrote it for my dad.
今年コロナに負けず集客困難と言われるキリスト教映画が目白押しです。トップスペース磯川氏が協力し、この番組でも紹介した名もなき生涯と許しの力に続き、この秋日本公開が決定したのは I can only imagine 明日へつなぐ歌です。これに先立ち、去る8月4日、新宿区高田の馬場にあるビサイドチャーチ東京会場に、同映画のクリスチャンマスコミ特別試写会が開催されました。アメリカで公開された時にとても人気があった作品です。テーマは2つです。これはキリストにある親子の許しっていうテーマが1つ、そして天国に対する希望ですね、それを描いている作品です。この恵みは公開にこぎつけるまで尽力くださったユニバーサルミュージッククリエイティブの方々のおかげです。2018年の秋だったんですけども、ちょっと海外にいろいろ作品を探しに行った時に、まずこの I can only imagine っていう曲と映像をたまたま目にしまして、でそしたらアメリカではその人たち大ヒットしていると。しかし、ちょっと宗教的な映画であるもので、どの国も少し敬遠がちだったんですよ。でそこで僕が飛び込んでいったもので、先方も非常に喜んでくれて、それから何分アメリカの大ヒット映画ですので、いろいろと契約には苦労があったんですが、最終的には我々が日本での配給権を任せるということで、上映権をもらうことができました。I can only imagine はクリスチャンロックバンドマースイミーの代表曲ですが、日本のクリスチャンでもあまり知られていないようです。しかし全米で250万枚以上のセールスを記録し、コンテンポラリークリスチャンソングとしては史上最も売れた曲として、アメリカでは知らない人はいないというほどメジャーな曲です。そんな何百万人にも愛されているこの曲がどのようにして生まれたのかはこれまで知られていませんでした。満を持してこの名曲に隠された感動の真実がこの秋明かされます。マーシー・ミーのボーカルバート・ミラードによって書かれたこの曲は、父親に対する許しがたい思いから生まれました。暴力的な父アーサーに耐えきれず母は去り、虐待に耐えながら父と二人の生活を送るバートは、大好きな音楽の夢を叶えようと決心し、反対するアーサーを残し町から出て行きます。順調にキャリアを積んだように見えたバンド活動でしたが、ある日大きな挫折を経験したバートは全てを捨てて故郷へ帰るのでした。そこで見た父アーサーは別人と化していました。彼の半生と共に描かれたこの映画は、2018年全米で公開されると初週に第3位、宗教映画として全米歴代4位、アメリカ音楽電気ドラマ映画として歴代5位の興行収入を記録し、以降世界中で続々と公開されています。クリスチャンソングをテーマにしながらも一般層に広く楽しめる内容だと高評価を得ているように、この日試写会に来場した皆さんも大満足の様子でした。一見こう最後まで見るとアメリカンドリーム、成功とかっていうのがテーマなのかなっていうふうにもちょっと考えられたりするんですけれども、本当のテーマはやっぱりこの許し、傷ついたものの癒しと許しと、そして和解、それがすごい大きなテーマで、そしてどんな人が見てもきっといろんなところで共感ができるんじゃないかなと思いました。多くの方々が過去に、傷を、負っているかと思うんですけれども、この映画を通して人生は変われるんだということですね、知っていただきたいなというふうに思いました。最後にI can only imagine の歌が流れた時に、もう本当にこれはミュージシャンとしてはいつも問われるところだと思うんですけど、本当にその彼の心がそのまま歌われてるっていうか、飾ることなくそのままの姿を神様が愛してくださってるっていうことがなんか伝わってくるような、なんかそんな歌だったなと思って、素晴らしい歌でした。その日本公開版エンディングテーマの起用には、2018年オフィスオーガスタからデビューした期待の新人出立健太さんと、
彼が敬愛するゴスペルシンガー小坂忠さんとの夢のような共演が実現しました。この日会場にはロサンゼルスにいる出立健太さんよりビデオコメントが送られました。僕がこだわったのはスイッチの探求ということです。僕たちは常に答えを探し求めていて、その答えは僕たちに生きている実感、そして満足感を与えてくれます。映画の中で主人公は愛と出会い、その中に答えを見出します。ところで、いまだ新型コロナウイルスの感染が衰えず、映画鑑賞は心配する方もいるでしょうが、磯川氏はだからこそ福音を語る緊急性を感じています。ある人はコロナの時代にもったいないですねって言うんですけども、でも私はそうではなくて、コロナの時代だからこそみんな不安を持って、そして亡くなっていく人もいます。その時に神様がこの映画を通して希望があること、キリストにある許しがあること、それを伝えなさいと、時が良くても悪くてもしっかりやりなさいというのが神様のご計画なんじゃないかなと、そう思っています。磯川氏のその確信は、前回まさにコロナ禍に巻き込まれ小規模に再開した許しの力を通して、キリストと出会った人たちが起こされているからです。例えばある方が私のところに来て、クリスチャンですかというので、はいそうですと言いましたら、この映画を見て聖書を学びたくなりました、だから教会を紹介してくれませんかという話でした。ああ、私がやってる仕事はただ皆さんを喜ばせるためではなくて、イエス・キリストを紹介するためにやってるんだなということを、改めて自分の使命を確認することができました。音楽史上最も売れたコンテンポラリークリスチャンソング、 I Can Only Imagine の誕生秘話、この曲を知らない人もキリスト教に馴染みない人も関係なく、この世を生きる同じ人間として心揺さぶられる何かを感じるはずです。特にクリスチャンであれば、この機会をお見逃しなく。 I Can Only Imagine 明日へつなぐ歌は11月13日公開予定です。はい、今見ていただいた、動画で、ほとんど、内容は伝わったんじゃないかと思います。で、長野の方ではですね、この I Can Only Imagine という映画はまだ上映予定には入っておりませんので、許しの力もそうだったんですけれども、もしかしたらですね、この映画も長野では上映されない可能性も、あるわけですけれども、一応ですね、私の手元にはチケットがありまして、他の方も増尾さんも多分お持ちだと思うんですけれども、試写会をですね、インターネットのオンラインで、日本初で今回、この I Can Only Imagine という映画がオンライン試写会という形で、執り行われたんですけれども、それを、見た方にはですね、チケットが送られてきて、でそれをクリスチャンの特別価格ということで、1200円の、鑑賞券として、全国共通の特別、鑑賞券でありますけれども、それを私の方では、10枚ですかね、預かっておりますので、もし長野で、上映されなくてもですね、上映される地域に、お住まいの方とか、あるいはそちらの地域に、行って、映画を見る機会が、ありそうだという方いらっしゃればですね、また声をかけていただいて、私の方でチケットをお渡しすることができますので、プレゼントするのもいいかと思います。上映の情報についてはホームページに、随時、更新されていくと思います。だんだん評判が良ければ、あちこちで、上映する映画館も増えていくかと思いますので、常に、そちらは気にしていただきながらですね、その地域にもし、お住まいの方で映画を見に、行ってもらえそうな家族や友人知人いらっしゃればですね、こういう、形で、プレゼントして、自分ももし行ければ一緒に、そちらで見ていただくこともいいかと思うんですけれどもね、チケットを送って、見に行ってほしいというふうな
形で伝道するのもいいかと思います。まあ、そういう機会が今与えられていますので、もし興味のある方いらっしゃれば、チラシも私の手元にありますので、チケットもございますので、また声をかけていただきたいと思います。今のところ10枚しかないんですけれども、もちろんこれ以上増えればまたいくらでも問い合わせれば送っていただけるようなので、そちらもですね、また11月から13日でしたっけね、上映される予定なので、どのくらいの期間上映され続けるかちょっとまだ不明ですけれども、そういう、また上映され始めたらですね、いろいろまた期間とか上映場所も変わってくると思いますので、確認しながら皆さんにもご紹介していきたいと思います。で、参加できなくてもぜひお祈りをいただいてですね、10月31日のコンサートもそうですけれども、ぜひ一人でも多くの人たちがイエス・キリストに出会うことが、救われることが叶うように、祈りでバックアップしていただきたいなと思います。どのくらいですかね。はい、では今からまた箴言の31章先週の続きを見てまいります。お祈りいたします。天の父なる神様、この秋いろいろな伝道の機会が私たちに与えられることを覚えます。コロナウイルスの影響でいろいろキャンセルがあったり中止があったり制限があったりして、教会活動も縮小を余儀なくされておりますけれども、それでもあなたの憐みと恵みによってこの教会も開かれ、そしてまた10月31日には森ゆりさんの被災地コンサート、そして11月からは I Can Only Imagine というキリスト教伝道映画も上映される運びになっております。すべてあなたが導いてくださって、そこにどうかあなたが招いてください。一人でも多くの人たちがイエス・キリストに出会うことができますように、そしてクリスチャンたちもまた力づけていただいて、諦めずにあなたに救われているその喜びを持って、良い知らせを時が良くても悪くても告げ知らせていくことができますように、今からまた御言葉を通してあなたのことを教えてください。今日あなたが私たちに願われている、求めておられる御心をはっきりとお示しくださり、私たちがまた御心を行うことを喜びとできますように、この時間を用いてください。オンライン礼拝で礼拝を捧げる者たちも心を一つにしてあなたの前に真実の礼拝を捧げることができますように、イエス・キリストの名前によってお祈りいたします。アーメン。それともう一つ、来月にですね、できましたら、許しの力という映画をここで上映したいなと思っております。日曜日の午後に、なると思います。また予定をつけて、ある程度準備ができましたら、皆さんに、日にちを発表して、でその時には、また皆さんにも、ぜひ、参加していただくように、ご協力いただいて、もちろん
皆さんも家庭で見ることはできるんですけれども、ここで皆さんと一緒に見ることでまた、いろいろ分かち合いができたらというふうにも願いますし、またこの映画を通して、一人でも多くの人たちに、神の許しの力を伝えていただきたいなと思いますので、そういう、励ましを受けられる場としたいと思います。まあ、楽しみにして、また11月に入ってから、発表させていただきたいと思います。それでは、箴言の31章3節1135ページをお開きください。 Proverbs chapter 31 verse 3。 箴言31章3節。先週も見た通り、31章からはマサの王レムエルがその母から受けた戒めの言葉というものを見ております。先週はその前置きをお伝えしたところであります。1節2節をカバーしたんですね。で、今日は実際の内容を見ていきます。母から息子に語られたその戒めの言葉の内容、そこを今から3節から、見ていきたいと思います。で、レムエルというのはおそらくはソロモンのことを指し、そしてその母はバテシャバのことを指すということもですね、先週、お伝えしました。そのこともまた覚えていただきながら、イメージしていただきながら、どういうお母さんがどういう息子にこれらの言葉を語っているのかというところをですね、汲み取っていただきたいと思います。で、2節のところでその母が私の子よ、文字通りは私の息子よ、何を語ろうか、私の胎の子よ、何を語ろうか、腹を痛めて産んだ実の子に対して、そして私の誓願の子よ、何を語ろうかと、3回にわたって、同じことを繰り返しています。強調しているわけですね。誓願の子、これも誓願の息子というのが直訳なんですが、レムエルの名前の意味は先週すでに紹介した通り、神のために、レムエルというのは神のためにという意味の名前であって、そこから転じて神に捧げられた、神の献身者という意味でもあるというふうにお伝えしました。で、誓願ということについては同じ言葉が第一サムエルの1章の11節に、 1 Samuel chapter 1 verse 11、 そこにも使われているということもお伝えしましたが、そのサムエルという人物はまさに母ハンナという人が誓願して主に捧げられた息子であったということ、有名な人ですから皆さんも分かっていると思います。で、このサムエルという人物は興味深いことに、イスラエルに王政が敷かれる前の最後の裁き司というのは宗教的政治的指導者です。昔はイスラエルには王がいなかったんです。なぜならばイスラエルの王は神ご自身であったからであります。ですからイスラエルという国には王は本来、人間としての王は必要なかったわけです。神ご自身が王である国、特別な国だったわけです。イスラエルという名前もそうですね、それは神によって統治される、神によって支配される、それがイスラエルの名称の意味でありますので、まさに名の通りの国だったわけです。しかしサムエルの時代の人たちが周辺諸国と同じように、異教の国々と同じように、世俗と同じように、私たちも目に見える人間の王様が欲しいです、カリスマ的リーダーが欲しいです、そう強く求めて、そしてサムエルをそのポジションから追いやることをしたわけです。で、民のもう心は固くなに固まっていました。神はそのことをもうご存知でしたので、サムエルに彼らの要求を飲むように、そして神はそのことをあえて許容したのであります。そこで誕生したのがサウル王という王様でありました。
でもそれは民が求めた王で、サウルという名前の意味も求められたものという意味の名称で、すべて神様の特別なご計画のもとに建てられた王であって、その王を通して神が真の王として用意されていた人物がそこから排出されてくるのであります。その名をダビデと言います。ダビデが王となるために先代のサウル王が必要となったわけです。王として資格を得るために、資質を得るために、またふさわしい性質、品性、品格を得るために、あえてサウル王という王様が用いられたということ、不思議なことですね。サウルはダビデのことを疎んでいたわけです。妬んでいたんです。憎んでいたんです。殺意すら抱いて殺そうとした、それは一度や二度でなかったということも皆さんは知っております。でも神はそういう人物をあえて用いたということです。私たちは自分の人生から排除したい、そういう人がいます。憎き相手、脅威となる存在、この人がいるからもう人生は狂ってしまうんだ、めちゃめちゃになってしまう、台無しになるんだと重りと感じてしまうような存在、目の上のたんこぶのような存在、嫌な人たち、苦手な人たち、私の生活の中にも何人か認められると思います。でも神様がその人たちをあなたの人生に置かれたということを覚えてほしいと思います。特別な目的があって置かれているんです。ただ単にあなたを痛めつけるためではありません。恥ずかしめるためでもありません。貶としめるためでもない。あなたを打ち砕いて、そして神の御用を果たすにふさわしい器とするために、サウルのような人たちがあなたの身近なところに置かれているということを覚えてほしいと思います。で、そのダビデ王の妻となったのがバテシェバです。そしてダビデ王とバテシェバとの間に生まれたのがソロモン王ということで、その歴史をですね、もう一度皆さんに振り返っていただいて、そのような背景を持って今から母バテシャバの言葉を皆さんにも受け止めていただきたいと思います。真の王は目に見える人間の王ではなくて、目に見えない神、天地万物を作られた生ける誠の神、イスラエルの神であるということ、それを念頭に置きながら、その神を代表するものとしてイスラエルには目に見える人としての王が立てられているんだということを覚えてほしいと思いますね。で、誓願ということで言えばですね、バテシェバの名前の意味も実は誓願の娘というものでありまして、あるいは誓いの娘という意味がありまして、自分の息子にはレムエル、つまりソロモンには誓願の息子になってほしい、自分も親から誓願の娘と名付けられるほどの人物として生まれ育ったわけですけれども、でも彼女は大失敗したわけです。その大失敗した母が自分の息子には自分と同じ鉄を踏んでほしくはない、反面教師のようにして自分の息子は誓願の息子となってもらいたい、レミエルとして神のために生きる者として自分の肉欲、野望、あるいは栄達、そのために生きるんではなくてですね、神のために生きてほしい、そのことを母は願ったのであります。自分がひどい失敗をしていたにもかかわらずです。私たちはとかく私は失敗者です、とても子供には偉そうなことを言えません、
ついついそこでためらってしまいます。自分にはそんなことを教える資格はないんだと。私も弱いし愚かだし、子供に偉そうなことは言えないし強く言えない、それで伝えるべきことを伝えずに終わってしまう親もいるかと思います。でもこの箇所を見るとそうであってはならないということを教えられます。自分が何者でも、過去がどんなであれ、どんなに弱くても、どんなに愚かでも醜くても、それでも私には伝えるべきことがあると、でそのことを私は教えられているんだということを覚えていただいて、改めて自分もここで神との間に誓願を立てていただいて、私は今日も生かされている、そして生かされている限りは私には伝えるべきことがある、伝えなければいけないことがあるんだと。何を語ろうかと3回彼女は言いました。あなたにも語るべきメッセージが神様から与えられているということを覚えてください。それは母親としての立場に限らない話です。ここにいる全員に対して神様は伝えるべきメッセージを今伝えてくださっています。でそれをあなたのうちだけにとどめないでください。いいことを聞いても私はいい人じゃないのでこのいいことは伝えられない。それがどんなに良い知らせであったとしても、どんなに恵みに満ちたメッセージだったとしても、私は伝える資格はないんだと、そう思わないでほしいということですね。で、戒めの言葉というのはですから、この誓願にまつわるものだということも覚えてほしいと思います。誓願、つまり神に捧げる献身者に関係する戒めの言葉です。民数記の6章にはナジル人の誓願の規定があるということは先週お話ししました。今から読む戒めの言葉もまさにその民数記6章に記録されているナジル人の誓願にも非常に似通っている内容となっています。そして私たちにも関係しています。というのは私たちは皆王であり祭司であるということ、かつてナジル人の誓願というのは特に聖職者の人たち、祭司と呼ばれるような人たちに対して行われた誓願でありました。でもソロモンは祭司ではありません、王様ですね。でも王様にもこの誓願ということが言われています。そして私たちも新約聖書においてすべてのクリスチャンは王であり祭司であると、私たちもまた誓願の息子たち、誓願の娘たちになるということですね。そして神のために身を捧げる、神のために生きる献身者であるということ、その自覚を持っていただいて、この戒めの言葉を自分にも向けて聞いてほしいと思います。献身者というのは私のような、牧師を指すとか宣教師のことを言うとか、そのように勘違いしている人がいると思いますけれども、すべてのクリスチャンは献身者です。というのは皆さんはイエス・キリストを自分の主と信じて、そして告白して、その信仰を公にした者たちであります。イエスを主とすることはもはや自分のために生きるものではなく主のために生きるものである、それがクリスチャンです。主のために全生涯を捧げる、それがクリスチャンなので、その意味において全クリスチャンは必然的に献身者とみなされるわけです。それまではクリスチャンになる前はですね、私が主だったんです、あなたが主だったんです、自分のために生きていたんです。でも自分のために生きることがどんなに虚しいことか、どんなに苦しいことか、辛いことか、悲しいことか、醜いことか、罪深いことか、皆さんは深く知った者たちであります。そこには何の希望もないということを認めた人たちであります。だからこそ私には救い主が必要である、人生の主が必要である、そうして皆さんはイエス・キリストを心にお迎えした者たちであります。だからもう逆戻りはしないわけです。
クリスチャンになって自分のために生きるなんてことはもうしないわけです。自分の欲求、欲望、野望のために生きるなんていうもう虚しい生き方はやめて、イエス・キリストのために生きる、献身者として生きる、そのことを選び取った者たちであるということです。その私たちにもこの戒めの言葉が向けられているということを覚えてほしいと思います。で、3節から9節がその戒めの言葉の実際の内容となっています。で、この3から9ちょっとお読みしますね。あなたの力を女たちに費やしてはいけない。王を滅ぼす者たちに歩みを委ねてはいけない。レムエルよ、これは王がすることではない。葡萄酒を飲むのは王がすることではない。強い酒を飲むのは君主がすることではない。酒を飲んで定められたことを忘れ、苦しむ者皆への裁きを曲げるといけないから。強い酒は滅びようとしている者に、葡萄酒は心の傷んでいる者に与えなさい。その人は飲んで自分の貧しさを忘れ、もう自分の労苦を思い出すことはない。口の聞けない人たちの人のために口を開きなさい。すべての不幸な人の訴えのために口を開いて正しく裁き、苦しむ人や貧しい人のために裁きを行いなさい。これらをですね、3つにまとめることができます。3つの戒めと見ることができます。2節のところでは実際に何を語ろうか、何を語ろうか、何を語ろうかと3回繰り返されています。その数字に呼応するようにして、今読んだ3から9のところには3つの戒めの言葉がまとまって、語られております。で、まず第一に女性に注意しなさい。まあ、女性の皆さんからするとちょっと心外と思うかもしれませんが、女性の立場であれば男性に注意しなさいと言い換えても差し支えないと思います。両方に捉えることはもちろんできますね。で、2番目が酒に注意しなさい。特に、酒に酔うことですね。で、3番目が弱者のために正しい政治を行いなさい。王ですから当然政治家であるわけです。この3点が母から語られております。で、その中でも真っ先に語られたことが女性に注意しなさい、異性に注意しなさいという戒めでありました。同じ女性として語っているわけです。母バテシェバが真っ先に女性の危険性について警告を与えているわけです。まあ、女性は弱いものである。特に男性と比べるとですね、非力に思うかもしれません。特に古代においては男尊女卑の社会がまかり通っていましたので、まさに男性優位で、女性はもう、男性に支配されるだけのもので、子を産まないような女性はもう女性とは認められない、そのように見下げられているような時代にあって、女性が王様の脅威となるということがここに言われています。王を滅ぼすほどの力を女性が持っているという、そのことをバテシャバは自身の経験から語っているということをここで見ていただきたいと思います。まさに経験者は語るでありますね。まあ、経験者といっても失敗者です。失敗者が語っているわけです。自分のことを棚に上げてと思うかもしれませんが、この時点でバテシェバはもうソロモンを産み育てておりますので、その前にソロモンが生まれる前に夫ダビデとともに自分たちの過ちを正直に告白をして罪の許しを請うて、そして神様から恵みをいただいて許されて、そして自分たちが蒔いた種を刈り取って今日ここに至っているという、その姿で語っているわけです。痛みを知る者として、過ちを正直に認める者として、経験者は失敗者は語っているのであります。同じようにあなたも語ることができます。
百戦錬磨のダビデでも打ち負けてしまったというおぞましい恐ろしい出来事がありました。戦場ではダビデ王は最強だったんです。でもベッド上ではダビデは最弱だったんです。そのことを敵である悪魔はよく知っていたのであります。どんな強大な敵をダビデに差し向けても、ダビデは神の名によって意図もたやすく蹴散らしてしまい、簡単に大勝利を収めてしまう。とてもダビデには太刀打ちできない。軍事力ではダビデを滅ぼすことはできない。そこで悪魔は一人の女性を用意したのであります。それがバテシェバという女性だったわけです。まあ、後でまた、その事件についても振り返りたいと思うんですけれども、もちろんこのバテシェバが積極的に悪魔の手先となって、ダビデを貶めようとしたわけではありません。気がついたら悪魔の手駒となっていた。気がついたら悪魔にすっかりしてやられてしまったという、操り人形のようにしてとんでもない悪を行ってしまったという、失敗をしたわけですね。まあ、ダビデもしかりなんですが、そういう過去を持っている女性であります。リビングバイブルではこの3節を、だから女にうつつを抜かして自分をダメにしてはいけませんと意訳しておりますけれども、これももちろん男に置き換えていいと思いますね。だから男にうつつを抜かして自分をダメにしてはいけませんと。うつつを抜かす、なかなか的確な意訳だと思いますね。あなたの力を女たちに費やしてはいけない。あなたの力を何に費やすべきなのかということを考えていただきたいと思います。で、この女たちというのは複数形になっています。一人ではないということですね。すでにこの女たちについては箴言の中で何回も言及されて警告も与えられてきました。それはソロモンの口から、ソロモンのペンから語られたものであるということですね。2章の16節から振り返りたいと思います。チャプター2 verse 16、 2章の16節、また思慮と英知はあなたをよその女から、言葉の滑らかな見知らぬ女から救い出す。この女は若い頃の連れ合いを捨てて自分の神との契約を忘れている。彼女の家は死へと、その道筋は死者の霊の国へと下る。この女のもとへ行く者は誰も帰ってこない。命の道に至ることはない。こうしてあなたは善良な人たちの道に歩み、正しい人たちの進む道を守る。正直な人たちは地に住まいを得、まったき人たちは地に生き残る。しかし悪しき者たちは地から断たれ、裏切り者たちは地から引き抜かれる。まさに31章の3節と同じことを言ってますね。あなたの力を女たちに費やしてはいけない。王を滅ぼす者たちに歩みを委ねてはいけない。この母の教えをレミエル、すなわちソロモンはしっかりと受け止めて、そしてそれを自身の箴言にも書いているということです。特にここでは不倫関係のことですね、述べています。ダビデとバテシェバは不倫関係に陥ったのであります。その時に妊娠してしまい、その不倫の子は悲しいことに死んでしまったわけです。でもその後に正式に二人は結婚して、そしてソロモンが生まれるわけです。ですからソロモンは不倫の子ではありません。王と王妃の間に生まれた正式な王子だったわけですけれども、でもバテシェバには傷があったわけです。
彼女はウリアという人の妻だったわけです。ダビデ王にはたくさんの妻がいました。でそれは当時の社会においては、違法行為ではなくて、むしろ王であればたくさんの妻を持つのは当たり前であった、そういう時代であります。ですから指を刺されることはなかったわけです。でもやはり他人の妻をめとるということは、それは社会通念に反することであった。これは過去も現在も古代も現代も変わらないことであります。でも常にそういう誘惑があるということですね。たくさんの妻を持つということはやはり、いろいろな女性を刺激を求めて、知りたくなる、欲しくなる、常にそういう誘惑にさらされる身となるということを意味しています。たくさんの女性を知れば一人の女性では満足できなくなってしまうという私たちにもある傾向であるということ、女たち注意していただきたいと思います。すべての女性が敵だとか、すべての女性が悪女であると言ってるんじゃありません。男の情けないほどの弱さのことを言っています。で、5章今度は開いてください。5章の3節、チャプター5 verse 3、 よその女の唇は蜂の巣の蜜を滴らせ、その口は油よりも滑らかだが、終わりには苦よもぎのように苦くなり、両刃のもろ刃の剣のように鋭くなるからだ。この女の足は死に下っていき、その足取りは黄泉をつかみ取る。その女は命の道に心を向けない。彼女が通う道は当てどなくさまよう。しかし彼女はそれを知らない。子たちよ、今私に聞け。私の口の言葉から離れるな。あなたの道をこの女から遠ざけ、その家の戸口に近づくな。そうでないとあなたは自分の誉れを他人に渡し、あなたの年月を残忍なものに渡すことになる。また他人があなたの富で満たされ、あなたの労苦の実は見知らぬ者の家に渡る。そしてあなたの終わりにあなたはうめく。あなたの肉と体が滅びるとき、その時あなたは言う。ああ、私は訓戒を憎み、私の心は叱責を侮った。私の教師の声に聞き従わず、自分を教える者に耳を傾けなかった。私は集会、回収のただ中にあってもほとんど最悪の状態であったと。この集会、この回収のただ中にあってほとんど最悪の状態であるという人がもしかしたらこの中にいるかもしれません。主はご存知です。どうかそこから主に立ち返ってください。その最悪の状態のままでずっといないでほしいと思います。20節飛んで verse 20、我が子よ、どうしてよその女に夢中になり、見知らぬ女の胸を抱くのか。人の道は主の御目の前にあり、主はその道筋のすべてに心を向けてくださる。主はすべて見ています。あなたが何を見ているのか、誰を見ているのか、誰と一緒にいるのか、誰と何をしているのか、全部主は見ています。誰も見ていない、一人だけだと、そうあなたは思っているかもしれませんが、そうではないですね。悪しき者は自分の咎に捕らえられ、自分の道の縄に捕まえられる。その人は訓戒を受け入れることなく死に、あまりの愚かさのゆえに道から迷い出る。これが最悪の状況の顛末であります。その人は訓戒を受け入れることなく死に、あまりの愚かさのゆえに道から迷い出る。今日死んだらあなたはこの5章23節の人になるということです。で今度は6章24節、チャプター6 verse 24、 6の24、それはあなたを悪い女から見知らぬ女の滑らかな舌から守る。その女の美しさを心に慕うな。そのまぶたに捉えられないようにせよ。遊女の代償は塊のパン、一塊のパンだが、人妻はたっとい命をつけ狙うからだ。人が火を懐にかき込んだら、その衣服は焼けないだろうか。もし人が燃えている炭火の上を歩いたら、その足は焼けないだろうか。
隣人の妻と姦淫する者はこれと同じこと、その女に触れる者は誰も罰を免れない。盗人が飢え、食欲を満たすために盗みをしたら、人々はその者を蔑まないだろうか。見つかったら彼は7倍を償い、自分の家の全財産を与えなければならない。女と姦淫する者は良識がない。自分自身を滅ぼす者がこれを行う。彼は傷と恥辱を受ける。彼の汚名は消し去ることができない。女の夫は嫉妬から激しく憤り、復讐するとき容赦をしない。彼はどんな償い物も受け付けず、あなたが多くの贈り物をしても受け入れない。特に6章32節は、たびたび引用する箇所でもあります。女と姦淫する者は良識がない。自分自身を、直訳は魂を滅ぼす者がこれを行う。この性的な罪によってあなたの魂は滅んでしまうんです。減るもんじゃないとか、誰も迷惑かけてない、誰も気ぃつけない、二人だけの秘め事と思い込んでいるかもしれませんが、そうではありません。あなたの魂は確実に滅びに向かっています。で、7章の5節、チャプター7 verse 5、自分をよその女から守り、言葉の滑らかな見知らぬ女から守るために、私が家の窓から格子窓から見下ろして浅はかな者たちを見ていると、若者たちのうちに良識のない一人の若者がいるのに気がついた。彼は女の家への曲がり角近くの街路を通って、その家に至る道を進んでいった。で、飛んで21節 verse 21、彼女は心を動かす言葉で彼を誘惑し、滑らかな唇で彼をいざなう。彼は直ちに彼女の後についていく。牛がほふり場に引かれていくように、足かせが愚か者を懲らしめているかのように、最後は矢が彼の肝を射抜く。それは自分の命がかかっているのを知らずに、鳥が罠に飛び込むようなものだ。子たちよ、今私に聞き従い、注意して私の口の言葉を聞け。彼女の道に心がそれていってはならない。その通り道に迷い込んではならない。この女は多くの者を切り倒し、殺された者は数えきれない。その女の家は黄泉への道、死の部屋に向かっていく。このような罪を行う者には良識がない、思慮がないということが散々言われておりました。箴言の言うところの良識、思慮、これはこれまでもずっと見てきたものでありますので、まあこれが端的に言うと神の知恵、神の言葉というものであります。で、神の言葉である申命記の17章17節、これは律法の一部ですね。トーラーと呼ばれるものです。デュルトの御チャプター17 verse 17、17章の17節、私たちの良識、思慮というのは神の言葉に基づくものであるということ、これに基づかない良識、思慮というのは常に不安定です。それぞれ良識と呼ばれるものがありまして、それぞれがそれぞれの良識を持っています。中には不倫だって構わないじゃないか、愛し合ってるんだから、これが私の良識ですと開き直って言い張る人たちだっているわけです。不倫こそ純粋な愛であると、とんでもないですね。神の言葉があなたの良識、白とならなければなりません。で、申命記17章の17節にはこうあります。346ページです。また王は自分のために多くの妻を持って心がそれることがあってはならない。自分のために銀や金を過剰に持ってはならない。王に対する戒めの言葉が律法の中に語られているのであります。で、これを当然バテシャバも知っていて、ソロモンも知っていたわけです。無論ダビデも知っていたわけです。知っていても分かっていても、それが罪だと分かっていても、聖書に反すること、神様に悲しまれることだと分かっているのに、
行ってしまう。ソロモンほどの知恵者でもです、ダビデほどの英雄でもです、私たちはどれほど弱いものでしょうか。聖書をどんなに知っていても、どれほど暗唱して引用できても、どれだけ学んでいても、それがあなたを守ってくれるんじゃありません。ただ知っているという知識だけで、あなたは神の前に正しく清く、神に喜ばれるように、神の栄光を表すように生きていくことはできないということです。私たちは常に神の御前にへり下っていかなければいけません。自分は大丈夫、それはダビデもそう思っていたはずです。私だけは大丈夫、私だけは例外、他の人のことを見てもあなたはそう思うかもしれません。あの人は大丈夫、買いかぶって過信してしまうかもしれません。そういうことがないように、私たちは皆大丈夫じゃない者たちであるということ、このことから始めないと私たちは油断します。頭でいろんな知識がありますから、それで私たちはいつしか高ぶってしまうわけです。侮ってはいけません。大丈夫だと過信してはいけません。今改めて主の前に、私は大丈夫じゃありませんと、弱いものです、今は自分とは無縁無関係の話をされているように思うかもしれません。それぞれの立場で、今私は特別異性に興味もないし、付き合ってる人もいないし、結婚もしていないし、全然関係ありませんと、そう思ってるかもしれませんが、まさにそこに付け入る隙があるということです。年だから関係ない、それも勘違いしないでください。誰でもまず、全ての人が対象となっているということを覚えてほしいと思います。王様のような立派な人にもこのようなことを神はあえて戒めとして伝えているわけです。王だったら当然分かっているだろうし、当然そのぐらいのリスクも考えて自分で分かって回避する、自分で分かって正しく振る舞うと、そう思うわけですけれども、でもその王にもあえて主は語っているのであります。でダビデの事例として、第2サムエルの5の13、そちらを確認のために開いていただきたいと思います。セカンドサムエルチャプター5 verse 13、 第2サムエルの5章13節、547ページです。ダビデはヘブロンから来た後、エルサレムでさらにそばめたちと妻たちを迎えた。ダビデにはさらに息子たち娘たちが生まれた。先ほど読んだ申命記17章17節が定められているにもかかわらず、それは特に王様に対して語られているにもかかわらず、ダビデはさらに妻たちそばめたちを多くめとっていったわけです。ここで言われているそばめたちも、別にこれは違法行為ではありません。イスラエル以外の周辺諸国、異教世界では当然のことで、もっと言いますと、他人の妻でも王の権威によって剥奪、奪い去ることができたわけです。でもさすがにイスラエルの王はそこまではしなかったと思われますけれども、でも悪に走る王ならば、他人のものを自分の権力を重ね奪い去るなんてことは対策できたと思われます。ダビデのような正義感の強い英雄であっても、神の言葉を軽んじてしまって、社会の風潮にそのまま乗っかってしまう、それは違法行為じゃないし誰も指をささない、王だから当然だと、そのような風潮雰囲気の中で、ダビデも気がついたら神の言葉からそれていってしまったということです。たくさんの妻を持つと、たくさんの女性を囲うと、もっと囲いたくなる、それが人間の心理です。
もっと多くの女性、もっと新しい女性、もっと違った女性、世界にいっぱいいるんじゃないか、もっと魅力的な魅惑的な女性たち、あるいは男性たちが他にもあるんじゃないか、そのような悪いイマジネーションに駆られてしまうのであります。で、ソロモンの事例として第一列王記の11章一節を開いてください。第一列王記ですね、 First Kings Chapter 11 Verse 1、第一列王の11章616ページです。ソロモン王はファラオの娘のほかに、ファラオというのはエジプトの王ですね、ファラオの娘のほかに多くの異国人の女、すなわちモアブ人の女、アンモン人の女、エドム人の女、シドン人の女、ヒッタイト人の女を愛した。しばらく続きを読んでいきます。この女たちは複数です。この女たちは主がかつてイスラエル人にあなた方は彼らの中に入ってはならない、彼らをあなた方の中に入れてもいけない、さもないと彼らは必ずあなた方の心を転じて彼らの神々に従わせると言われたその国々のものであった。しかしソロモンは彼女たちを愛して離れなかった。ソロモンの父ダビデはさすがに異国の異教徒の女性たちを自分の妻やそばめとして迎えることはなかったと思われます。少なくともイスラエルの女性たち、同じ信仰を持っていると思われる女性たち、それを複数妻としてそばめとして抱えていたわけです。でも息子のソロモンはさらにそこから悪い意味で発展してしまったわけです。国内の女性では満足できない、国外の女性たち、ソロモンにはそれだけのもちろん財力もあったわけです。ソロモンの時代にイスラエルは最も繁栄して最大領土を誇ったわけです。海外とも貿易をしていろんな珍しいものを手にできたわけです。何でもお金で買えたわけです。そしてそのお金を目当てにたくさんの人たちがソロモンのもとに集まってきたのであります。ハエのように群がってきたのであります。その中には女性たちもたくさんいたと思われます。3節に彼には700人の王妃としての妻と300人のそばめがいた。その妻たちが彼の心を転じた。律法で警告されていた通りです。心を転じて彼らの神々に従わせる。だからその異教徒の不信者の女性たちと同じ首輝きを負ってはならないと神は警告をしていたのであります。必ず偶像礼拝に傾くようになるから。そして4節にソロモンが年を取った時、その妻たちが彼の心を他の神々の方へ向けたので、彼の心は父ダビデの心と違って彼の神主とは一つになっていなかった。ソロモンはシドン人の女神アシュタロテとアンモン人のあの忌むべき神ミルコムに従った。こうしてソロモンは主の目に悪であることを行い、父ダビデのようには主に従い通さなかった。当時ソロモンはモアブの忌むべきケモシのためにエルサレムの東にある山の上に高きところを築いた。アンモン人の忌むべきモレクのためにもそうした。彼は異国人であるすべての妻のためにも同じようにしたので、彼女たちは自分の神々に香を焚き生贄を捧げた。こともあろうにソロモンはイスラエル国内にその異教徒の妻たちの信奉する神々の神殿まで建設してしまったのであります。エルサレムには不都の主ヤーウェの主の宮神殿があったわけですけれども、その周辺に異教の神々の神殿まで建ててしまった。いわゆる混合礼拝というものが行われていたわけです。そしてそこからイスラエルは堕落して、ソロモンの次の代のレハブアムの時には国が二分してしまうのであります。
このことを神様は初めからご存知なので、警告して戒めて禁じてくださっているのであります。聖書には何々してはいけない、そのような禁止命令ばっかりで堅苦しい、もうしてはいけない、そのような制限制約ばかりで楽しく読めない、敬遠されがちですね。もっと自由に好きなように生きたいという人にとっては、聖書は忌み嫌うべき書物であって退屈極まりないものとなるわけです。でもそれは勘違いしてますね。神様はあなたに退屈な人生を送らせるためにいろいろ制限を設けて禁止しているのではありません。むしろその逆ですね。最大の幸福、最大の喜び、最大の満たしを得るために神様はあなたにそれを奪うものを、それを破壊するものをちゃんと指し示して、そしてありがたいことに禁止までしてくださっているわけです。そのようにしてはいけない、そうすることでどうなるのか、リスクまで説明して、警告を与えてくださっているのであります。何が悪いのか、どうして悪いのか、ちゃんと説明もしてくださっているわけです。懇切丁寧に。ですから誰も言い訳できないわけです。まさかこんなことになるとは想像もしませんでしたなんてことは誰も言えないわけです。もう神様があらかじめこうなると警告されてますので、私たちはそれを見て判断するわけです。ダビデにしてもソロモンにしても全て分かっていたんです。分かっていながらこのような罪を、このような御心に反することを行ってしまったということです。なんて愚かなと思うかもしれませんが、決して私はダビデやソロモンに指を指すことはできません。私も何ら変わらないものだと自覚をさらに深めるものであります。口では何とでも言えます。聖書を教えることだってできます。でもだからといって私は神の命令すべてにおいて従順である、忠実であるとは限らないわけです。分かっていながら平気で御心に反することを行ってしまう、自分ではどうにもできないほどの罪深い傾向、自制できない醜い性質が自分のうちにあるということを認めざるを得ません。皆さんにもそういう自覚があるでしょうか。ただ耳痛い、また同じことを言われて口うるさいなと、そうやってスルーしようとするでしょうか。ネヘミヤの13章25節から27節を今度お開きください。ネヘミヤ記13章、ネヘマヤチャプター13、開きたい方は860ページです。860ページ、ネヘミヤ13章25から。そこで私は彼らを詰問して罵り、そのうちの数人を打って毛を引き抜き、神にかけて誓わせていった。あなた方の娘を彼らの息子に嫁がせてはならない。また彼らの娘をあなた方の息子、あるいはあなた方自身の妻としてはならない。その後に注目してください。26節、イスラエルの王ソロモンもこのことで罪を犯したではないか。多くの国の中で彼のような王はいなかった。彼は神に愛され、神は彼をイスラエル全土を治める王としたのに、その彼さえ異国人の女たちが罪を犯させてしまった。あなた方についても異国人の女を妻とし、私たちの神の信頼を裏切るというこの大きな悪が行われていることを聞かなければならないのか。これはもうソロモンの時代からはるか後の時代、実際にソロモンの末裔ユダ王国が滅んだ後の話です。
バビロンという国によって、南、王国ユダは滅んでしまい、そしてエルサレムもネブカドネザル王によって焼き打ちにされて、完全に破壊されて、すべてを失い廃墟となってしまった、その後の時代の話を今見ているわけです。500年ぐらい前のソロモン王のことを思い出しなさいと、そう言ってるわけです。私たちも今日の聖書の箇所を通して教訓を得なければいけません。ソロモンですら、ダビデですら、この中に一人もダビデやソロモン以上の存在、あるいはその両者に肩を並びうるような存在はいないと思います。私たちは彼ら以下と認めざるを得ません。ですから私たちは簡単に同じような罪に陥ってしまうということ、そのことを認めて、そして改めてですね、今与えられている力というものを何のために使うのか、もう一度テキストに戻っていただきたいと思います。3節のところですね。31章の3節、あなたの力を女たちに費やしてはいけない、王を滅ぼす者たちに歩みを委ねてはいけない。この力という言葉はヘブル語ではヘイールという言葉ですね、このヘイールとも言いますけども、ハイール、ヘイール、これは箴言の中では3回使われています。12章の4節にまず出てきます。 Chapter 12, verse 4、12章4節、しっかりした妻は夫の冠、恥をもたらす妻は夫の骨の中の腐れのようだ。しっかりしたというところに入る使われています。ですからこれは直訳すると、力ある妻は夫の冠で、力とは対照的に恥をもたらす妻は夫の骨の中の腐れのようだとなってますね。そして13章の22節、13章22節、善良な人は子孫に遺産を残す、罪人の財産は正しい人のために蓄えられている。財産というところに入る使われています。直訳は力ですね。でも文脈によってこれを財産というふうに意訳することもできます。実際に財力という言葉もある通りですね、力というのはいろんな力を表すわけです。お金であれば財力、財産となるわけですね。で、改めて31章の3節、あなたの力という言葉に着目してください。他では妻に対してはしっかりとしたというふうに訳されてますし、また財産、財力というふうにも訳されています。で、同じ31章の29節のところ、力ある働きをする女は多いが、あなたはそのすべてに勝っていると、力あるというところにアスタリスクマークついています。欄外見ていただくと、あるいは括弧しっかりしたとありますけれども、直訳は力ですね。ですから、まあ、31章の3節以外に、3回、この中に使われていますけれども、まあ、特に、そのうちの、1回は財産でありますが、他はすべて女性に関係して使われている。女性とこの入るという力という言葉が結びつけられて箴言では語られているというところに着目していただきたいと思います。女たちは複数形であると言いましたが、私たちはその力を一人の女性に費やすべきだということ、
まずここで押さえていただきたいと思います。そしてその一人の女性は力ある女性、しっかりした女性、まあ、財力が全てじゃないですけれども、ありとあらゆる力を持っている女性、特に31章の、まあ、10節以降では具体的な姿、力ある女性の姿がいわゆる良妻賢母というふうにも言われるような女性の姿が描かれております。そのような女性のためにあなたの力を費やさなければいけない、まあ、これは男性において語られていることですが、女性の方々もこれを男性に置き換えて捉えても差し支えないと思います。修法のヘッダーのすぐ下にポール・ウォッシャーの言葉を掲示しております。一人の女性に満足しない男は多くの女性によって決して満足することはない、なぜならその罪は無制限だからとあります。罪の力によって私たちはますます弱体化してしまうものであります。でも神に従って神に喜ばれる清い生活を送ることによって私たちは自分の力を得て、その力を持続し発揮することができます。あなたの力は主から来ます。主との関係から来ます。ネヘミヤの 8-10、 そこにはネヘマヤチャプター8 verse 10、 主を喜ぶことがあなた方の力ですとあります。あるいは主の喜びがあなた方の力ですというふうに訳すこともできます。自分を喜ばせることがあなたの力には決してなりません。神を喜ぶこと、神との関係に喜びを見出すこと、異性との関係に快楽や喜びを見出すことはあなたの力にはならない。主との関係においてあなたは絶大な力を得る。それは罪の力を克服する、凌駕する最強の力となっていくということを聖書は教えております。それはどのような力にも屈することなく打ち勝つことのできる勝利をもたらす力となります。どんな誘惑にも打ち勝つことができます。あなたが主を喜んでいるならば、あるいはあなたは主に喜ばれているならば、どんな誘惑にもあなたを打ち勝つことができます。で、その誘惑はもちろん女性の異性の誘惑に限らないということ。お金の誘惑もあるでしょう、薬物の誘惑もあるでしょう、あるいは立身出世の誘惑、人を蹴落としてまで、人を踏み台にしてまで、主との関係を犠牲にしてまで名声を得るんだ、成功するんだ、繁栄するんだ、金持ちになるんだ、自分のやりたいことをやるんだ、夢を叶えるんだと誘惑は常にあります。でもそのような誘惑に引っかかったら、陥ったら、私たちは力を失ってしまう、まさに罪の奴隷となってしまうということです。そうなってほしくないので、主はあなたに警告の言葉、戒めの言葉を今朝も語ってくださっております。私たちは一人の女に全力を注ぐべきであると、その模範となられたのが私たちの主イエス・キリストであります。エペソの5章2節を開いてみてください。エフィジアンチャプター5 verse 2、 エペソの5の2、390ページです。また愛のうちに歩みなさい。キリストも私たちを愛して、私たちのためにご自分を神への捧げ物、また生贄とし、香ばしい香りを捧げてくださいました。キリストも私たちを愛して、私たちのためにご自分を捧げ物、生贄、犠牲とされたと書いてますね。で、飛んで25節 verse 25、 エペソの5の25、教会がキリストに従う、ごめんなさい、夫たちを
キリストが教会を愛し、教会のためにご自分を捧げられたように、あなた方も妻を愛しなさい。イエス・キリストが花嫁である教会にご自分を捧げられたわけです。一人の花嫁に全てを捧げた、全力を注ぎ込んだ、そのような愛し方を持ってあなたの一人の妻を愛しなさいと。その妻のために自分を捧げることを持って命を文字通り捧げるんです。それがクリスチャンの夫が妻を愛する愛し方であるということです。そうしないならばあなたは遅かれ早かれ一人の女性以外の複数の女性たち、力を分散させてしまい、あなたはますます弱体化していくようになります。でもあなたが一人の女性に全力を傾けるならば、その女性は力あるしっかりとした妻となって、あなたの助け手として最強の頼もしい味方となってくれます。どうしてあなたの妻はあなたのサポートをしないのか、あなたの願い通りに応えてくれないのか、協力してくれないのか、賛同してくれないのか、尊敬してくれないのか、ついてきてくれないのか、逐一持って自分の言うことに反発したり、ダメ出しをしたり、頭ごなしに否定される、全然尊敬もしてくれない、全く不従順である、どうしてなのか、いろんな理由を挙げることができると思いますけれども、はっきりしていることは一つ、それはあなたが自分の妻をイエス・キリストのようには、イエス・キリストが教会を愛するようには愛していないということです。つまりあなたが全力を傾けて自分の妻を愛していないので、妻はあなたを信用しない、だからあなたの言うことにケチをつけるわけです。本当にそれでいいのかと、大丈夫なのかと、余計な口を挟むわけです。余計な思い煩いをするわけです。ケチをつけたり文句をつけたり、あるいは否定したり反発するわけです。聖書の言葉を振りかざして、妻は夫に従うべきだ、従わなきゃいけないといったところで、妻の心をあなたは動かすことはできないわけです。そういえば言うほどあなたは墓穴を掘っていくわけです。気がついたらあなたもあなたの妻も二人とも力を失って、二人とも弱々しくなって、そして弱々しいところに悪魔がつけ入ってくるわけです。弱いものからまず餌食にしていくわけです。そうやってクリスチャンの夫婦であったとしても、悪魔の餌食になって悲しい顛末に、つまり二人とももう完全に無力化されて、悪魔の言いなりになって神に背を向けてしまうような夫婦たくさん見てきました。そうなってほしくないので主は語っております。でもちろんこれは夫婦だけの話にとどまることではありません。クリスチャン個人個人に対しても、あなたの力がどこから来ているのか、そしてその力は何によって保持されて、さらにその力を増し加えていくのか、それと同時にその力を失う危険性、誘惑、いろんな原因があるということも聖書はつまびらかにあなたにも私にも教えてくれているわけです。赤裸々に失敗した例も正直に聖書は伝えてくれているのであります。歩みを委ねるという言葉も使われています。テキストに戻っていただいて3節のところに、王を滅ぼす者たちに歩みを委ねてはいけない。あなたの歩みを委ねる相手、男性であればそれは力ある女性でなければいけません。一人の女性です。女たちではなくて、一人の力ある
女に、女性に、妻に、あなたはその歩みを委ねなければいけません。男であればそうですが、女性であれば一人の男性、力ある男性、主を喜ぶことを力としている男性にあなたの歩みを委ねなければいけません。主を喜ぶことよりもあなたの肉体を求めるような男性にその歩みを委ねてはいけません。もちろん肉体だけじゃなくて、あなたの持っているもの、あなたの財力、あるいはあなたのタレント、あなたを利用価値のあるものとしてみなすような男性にあなたの歩みを委ねてはいけません。12章の4節、チャプター12 verse 4、 12章の4節、箴言の12章4節、もう一度見てください。しっかりした妻は夫の冠、恥をもたらす妻は夫の骨の中の腐れのようだ。夫の冠、頭にそれはつけるものです。頭の上につけられているそのシンボリックな冠、もう一人自分の妻を頭に乗せるわけじゃないですね。それはそんなことしたら首の骨が折れてしまうわけですそうではなくて、これはシンボリックな象徴的な意味で使われていますので、まさに常にあなたの頭の中には妻のことがいっぱい、そして妻はまさに冠ですから最高の位置を占めているわけです。あなたの妻はあなたの冠でしょうか、最も価値のある、最も美しいものでしょうか、常に自分の頭の中にある、思いの中にある存在でしょうか。イエス・キリストは茨の冠をかぶられましたが、その頭の中には、その思いの中には常に私たちのことでいっぱいだったということは十字架の上ではっきり示してくださいました。罪がないお方が罪人の代わりとなって罰を受け、恥ずかしめを受け、最悪の状態に陥っているわけです。でもその時ですら恨み事を言わずに、不満も漏らさずに、また自分のことをただ語らずに、私たちのことを語ってくださったわけです。私たちの取りなしをしてくださって、私たちの最高善、最高の幸福を願って祈ってくださったのであります。父よ、彼らをお許しください、早くこの状態から私を解放してください、もうこんな恥ずかしめ苦しみはもうたくさんです、すべてのこの悪を消し去ってください、私の目の前から取り去ってくださいではなくて、この私の罪を許してくださいと、私のためにイエスを祈ってくださったんです。そしてあなたのためにも、夫もそうすべきです。妻のために取りなしていく必要があります。そして私たちはキリストの花嫁でもありますから、私たちはイエス・キリストのことを第一としなければいけないものでもあるということです。夫が妻を第一にすれば、妻もまた夫を第一にする、それは当然のことで必然であります。イエスが私たちを第一にしてくださっている、だから私たちも自分の花婿イエスを第一とすることができます。自分のために命を捨ててくださる、そんなお方は、そんな神は他にはいないわけです。その上で夫のことを、妻のことを見るわけです。キリストにあって私たちは自分の妻を冠とできます。キリストにあって自分の夫を、あるいは婚姻関係に限らずに、ありとあらゆる人間関係において隣人を大切に思うことができます。許すことができます。愛することができます。
あなたの力を無駄遣いしてはなりません。女性の方にはなかなかわからない男の性的な衝動、ダビデがどうしてあんなことをしてしまったのか、理解に苦しむと思うと思いますけれども、それは聖書の時代の人々に限る話ではなくて、現代の私たちにも立派な役職についている人たち、立場にある人たちにおいてもですね、変わらないということを知っていただきたいと思います。キングという名のつく牧師がおります。誰もが知っているキング牧師です。マーティン・ルーサー・キング・ジュニア牧師、公民権運動の英雄であります。でもそのキング牧師も複数の女性たちと不倫関係にあったということ、近年よく知られるようになりました。あのキング牧師であっても不倫関係にあったということです。一人や二人じゃなくて複数ですね。ですから、あの人は大丈夫、私は大丈夫ということは決してないということです。カトリックの司祭たちの間、聖職者と呼ばれている人たちの間でもたくさんのスキャンダルが、今世界の大問題となって、それによってローマ教皇が変わるようなことも私たちは経験して知っているわけです。それはプロテスタントの牧師においても変わらないことです。王であろうと牧師であろうと、どういう立場にあろうと関係ないです。政治家でもそうですね。女性問題で失脚したさまざまな政治家の顔を今思い浮かべてください。内閣総理大臣もその中にはいたわけです。もちろん女性問題で失脚しなかった、有名な政治家たちもいます。田中角栄なんかはその一人ですけれども、でも別の形で彼は失脚したわけです。ジェフ・ケネディもそうです。マリリン・モンローとの不倫関係もよく知られているところですが、その女性問題で失脚はしませんでしたが、別の形で彼は失脚したわけです。誰も逃れることはできません。あなたの力を女たちに費やしてはいけない。王を滅ぼす者たちに歩みを委ねてはいけない。厳粛に受け止めていただきたいと思います。9月29日の朝日新聞には、教員のわいせつ免職が過去最多という記事が躍りました。学校の先生がわいせつ行為をする、でそのわいせつ行為をする相手の半数は自分の教え子だそうです。自分の教え子を自分の性欲の対象として見て勤めているわけです。で、懲戒免職になっても3年後にはまた教員免許を再び取得して、またその罪を繰り返すこともできるということも今社会問題となりつつありますね。警察官の免職において一番多い理由は何か、それは性犯罪です。警察官なのに性犯罪を犯して免職されるわけです。懲戒免職ですね、もちろん一番の理由が性犯罪です。侮ってはいけません。聖書は昔からずっとこのことを言ってきたんです。どうして警察官が、あるいは学校の先生がと思うかもしれませんが、両者とも特権意識というのがある共通点があります。生徒を支配できる、もちろん警察官は国民を支配するわけじゃないですが、でも特権意識があるわけです。一般人と違って女性に職務質問できるわけです。私が職務質問質疑して質問したら変質者と思われるかもしれません。その辺の女性を捕まえて名前を聞いてどこに住んでますかとか。でも警察官はいいんです。それをしても気がついたら何でもできる、生徒たちに何でもできる、
王だったら同じですね。何でもできる。そこから始まっていくわけです。気をつけていただきたいと思いますね。親もそうです。子供に何でもできる。あなたが強い立場になったら、誰もが同じ誘惑に陥って、そして危険な目に遭うということです。これは性的な罪に限る話ではなくて、いろいろな虐待ですね。性的な虐待もあれば、また権力の虐待もあるわけです。パワハラなんていう言葉もありますね。ぜひ気をつけていただいて、私たちも常に自分の力をちゃんと正しいものに使ってるかどうか、その権力なり、その財力なり、特殊な能力、特別な力、それをちゃんと正しいもののために健全に使ってるかどうか、そのことを点検して、女性だけが、ここで問題視されているわけではなくて、男性であっても良いですし、その他の事柄でも良いというふうに適用していただいて、ぜひ、ここを捉えていただきたいと思います。あなたの力をゲームに費やしてはいけません。あなたの力をギャンブルに費やしてはいけません。あなたの力を神との関係を疎遠にしてしまうようなもの、あなたの力を神との関係を破壊してしまうようなもののために費やしてはなりません。その歩みをあなたを滅ぼす者たちの手に委ねてはなりません。むしろその滅びから救い出してくださった十字架の釘跡のついた神の御手に、愛の御手に、聖なる御手に委ねていかなくてはならないということを覚えて、今日はここで閉じたいと思います。3節だけというふうにして、次回4節以降見てまいりたいと思います。では起立をお願いします。ではお祈りいたします。天の父なる神様、私たちは皆あなたの御前に弱いものであり罪深いものであることを正直に告白いたします。人と比べて自分は正しい、人と比べて自分はマシだ、あの人たちのようではないと間違った基準を持って自分の罪を正当化しようとしたり、自分の弱さを認めようとしないかもしれません。でもあなたは今日御言葉を持って聖書によって私たちが今どういうものであってどういう状態にあるのかはっきりとお示しくださいました。どうか憐れんでください。あなたの御前にへり下る者としてあなたにすがります。どうか助けてください。どうかあなたが私たちの力となってください。もうこれ以上誘惑に振り回されたくありません。もうその罪の中にとどまり続けることは嫌です。一時的な快楽は得ても本当の見出しはないことをもう分かっています。どうか今あなたを喜ぶことを力とできるように、あなたがどんなに私たちのことを愛してくださっているのか、どれほど力のある神であるのか、そして私たちを心から助けたい、救いたいと願っておられる神であるということを知ることができますように、あなたを知ることによって
あなたを喜び、それが私たちの力となって一歩一歩踏み出すことができますように。すべての罪は許されます。ダビデの罪もソロモンの罪も許されました。許しの力を今ここで体験できますように。許された者として喜び勇んでこの街道を後にできますように。今この祈りの中でもここがあなたの前に自分の醜さ、弱さ、罪深さを正直に打ち明けて、許しを請うて確実に許しの恵みを受け取って帰ることができますように。イエス・キリストの名前によってお祈りいたします。アーメン。どうぞ着席してください。これでもう終わるわけですけれども、また、外も寒くなってきたので、だんだん、外での食事というのはこれから難しくなってくるかと思います。でまたあっという間にクリスマスも、迎えるようになるわけですが、クリスマスはいつも、クリスマス、スペシャルポトラックということで、それを本当に楽しみにして、クリスマスをお祝いする方も、私だけではないと思います。皆さんも皆それを本当に楽しみにしておられると思うんですが、今年に限っては今のところはそれが非常に難しい状態にあります。でもまだ諦めていませんので、主の御心ならば必ずそのような特別な方法が与えられるかもしれませんし、別の形で何かしらそれにとって変わるような、またそれ以上の祝福がきっとあると私は信じております。ですから何もかもできなくなって残念になって悲しいとつまらないとかそのように思わないでいただいて、必ず主が特別な計画をお持ちだということを信じていただいて、ぜひ祈っていただきたいと思います。諦めて祈ることをやめないでいただきたいということですね。で今日もまた許す限りですね、少しでも交わりを持っていただいて、そしてまた励まし合ってお互いに声をかけ合ってここを後にしていただきたいと思います。さっと帰ってしまう人ももちろん事情であると思うんですけれども、皆さんに励ましたいことは一人でもいいですから、何か励ましになることを伝えていただきたいと思います。そしてまた祈っていただきたいと思いますね。そういうことが、力となっていくということを、皆さんにも、お勧めしたいと思います。自分も励ましを必要としてますけれども、あなたの周りにあなたの励ましを必要とする人たちがたくさんいるということを忘れないでほしいと思いますし、自分のようなものでも励ましになれるんだということ、ここにいるだけで励ましになるというそういう存在も私にはあります。
特にお年を召した方々これは失礼のないように言いたいと思いますけれども、何もできないように見えるんですが、でもここに存在するだけで私には非常に大きな励ましとなっています。皆さんがいるというだけで励ましになる、そういう役割もあるということを覚えてほしいと思います。何もできないから私なんかはなんて思わないでください。あの人たちのように奉仕できないから私なんかはと思わないでいただいて、ぜひ励ましを今日誰か一人に与えていただきたいと思います。で、必ずあなたも励ましを受けることができるということも期待をしていただきたいと思います。ということで今日はこれで終わりたいと思います。